当たらないけど競馬が好き。はい、4月14日金曜日ということで、2日前なんですけど予想していきたいと思います。2日前の予想なんでオッズがまだ発表されてないんですけど、何ですか前回、はい、桜花賞でしたっけ、なんか予想しましたよね。はい、あれ結局当たったんすか。いいえいいえ当たってないけど、全く当たってません。当たってないけど予想するんだ。はい、皐月賞ね。引き続きまず私は皐月賞は何かということから調べました。競馬初心者の方もこれを聞けばなるほどってわかるかなって、うんうん、皐月賞というのはクラシック三冠競争の第1弾となっております。皐月賞クラシック三冠というのは皐月賞日本ダービー菊花賞です。三歳馬のね。はい、みんなそんな知ってるよみたいな感じやめてくんない。私初めて知ったから、ちなみに皐月賞は最も速い馬、日本ダービーは最も幸運に恵まれた馬、菊花賞は最も強い馬って言われてるらしいですまあいいっすよそんなもん。うんちくは、うんちく入ってきたね。でしょ、これだって初めて見て、まあね、あ、そう、競馬マニアの人ばっかじゃないから、まあね、私みたいにこう調べて初めて知ったって人もいるからさ、うんうんうん、でみんな三冠制覇を狙ってるんですよね。そうですね、この三冠制覇は過去8頭のみなんですね、うんうん、1994年、当てれるよ俺、当てれるよ。1994年、うん、ナリタブライアン正解。2005年、2005年、あ、そっち行く。はい、2005年はディープインパクト正解。2020年、あ、2020年、あ、最近か。はい、もう私もうこの最近しかピックアップしてないんで、その過去のやつちょっと分かんなかったんで。ああ、はい、2020年って誰。2020年、コントレール、ね、ああコントレールね、はい、なるほど、感じでございます。うん、で、中山競馬場の 2000m 芝内回りですね。はい、坂ですね、なんて言ったって坂ね、上り坂、うんうん、こう行ってスタート、こう行ってこう行ってまたここ戻ってくるんで、スタートとゴールが坂っていう。坂2回あるんですか。坂2回で、そのゴール直前の最後の坂の前がこう下り坂になってるらしいんで、うん、坂って感じです、ね、道玄坂は、道玄坂はひたすら登るしかないよねあれはねでも登った先に何もないよね道玄坂って。ここ頑張って登ったらあれがあるみたいな説明ができる。ラブホしかないですね。道玄坂です。え、乃木坂は、はい、乃木坂はみんな可愛いですはい、あ、いいね、はい、いいね、はい、松見坂は、松見坂って何、松見坂みたいなとこなかったっけ。何、松見坂みたいなのなかったっけ、渋谷とどっかつなぐとこ。違うよそんな。まあいいや、はい、違うんすよ。はい、何ですか。これ明日じゃないですか。明後日です。明後日、まあこれ出すのが、はい、まあ土曜日ですからね。日曜日じゃないですか。はい、そうですね。行くんですよね。はい、行きます。中山競馬場に。はい。うん、行くのね。パドック見て考えます。はい、ああ、なるほど。なんで今回はまだオッズも出てないんで、うん、ちょっと注目馬みたいな、ああ、なるほどね、感じでちょっとくくってほしいなって。あ、ちょっとお気に入ってるね。はい、もちろんです。今年もあの大波乱と言われておりまして、大混戦と言われておりまして。なぜかというと、2歳の G1 を制し、去年ね、2歳の時に G1 を制した3頭が1頭も出ないんですよ。うん、それがリバティアイランド、桜花賞で1着取った。うんうん、と、朝日杯フューチャリティステークスで1着を取ったドルチェモア、うんうん、ホープフルステークスに出てるドゥラエレーデっていうのが3頭なんですけど、まずこれがどれも出ない。なんで？リバティアイランドはその牝馬だから、あの桜花賞に出たんで、他はちょっと分かんないですけど、今回全16頭なんですけど、あの重賞を2勝した馬が1頭もいないんですよ。全部1勝止まりで終わってるんで、そのまあどの馬が来てもおかしくないって言われてて、めちゃくちゃ大混戦なんですよ。うんうんうん、なんです。でそんな中、私は、16頭から7頭。おうおう約半分。はい。多くない？ちょっと。いや、もうちょっと減らす？まあ、じゃあ7頭教えてください。まず何に着目してるかというと、明日、
雨なんですよ。おうほうほう。100%。うんうん。確かにね。雨なんで、あの芝のコンディションが、うん、あの絶対日曜日その良好にはならないかなと思っていて、うんうん、日曜日雨が降るんでね。うん、あ土曜日雨が降るんで。なんで過去の前走で雨のレースに出てて、うん、勝ってる馬にちょっと着目しようかなと思いまして。まず若葉ステークスで1着だったのが4番の湘南バシットと、うん、10番のラスハンメルと、うん、スプリングステークスが9番のホーオービスケッツ、13番グラニット、15番ベジオオオペラと17番メタルスピード、うん、と過去に、雨の中走って勝ってるのが16番のタッチウッドっていう3 1頭なんですよ。のこの7頭、16番のタッチウッドっていう馬、この馬は共同通信杯で2着だったんですよね、うん、で、その前回の新馬戦の時にコンディションがやや重の中1着を取ってるんですよ、うん、で共同通信杯も2着で、騎手の乗り換わりが合ってるんですけど、今回それがあの武豊さんなんですよ。私の大好きなこの間騙されてなかった、はい、でまた聞いてください。調教が武さんの弟さんなんですよ、はい、甲子郎、はい、で武武コンビで、でまあ3戦今まで3戦なんですけど全部騎手が乗り換わってるんですね。で1着2着と取ってるんで、まあ、今回武さんがいい感じで乗って相性が良ければ勝つんじゃないかな、意外と穴かなっていうのを思ってます。で16ね、はい16番、あと、17番のメタルスピードっていう馬、うん、名前がいいね。はい、これはですね、騎手の乗り換わりがありません前走から、うん、で、コンディションが良い時は1着を取ってて、過去4走出てるんですけど、良い時が2回で1着、うん、でコンディションが悪い時が2回で3着なんですよ。だからコンディションがいいと1着取れる、でも悪くても3着は取れるっていう馬なんで、うんうん、まあ、1着にはならないかもしれないけど、その副賞で買う3着とかにはいいんじゃないかなっていう、なるほど、はいと思っております。あと4というこれ全部で、なんか長くなるならいいですよ。結果どれに何をかけるのよ。いやまだだからこの7頭を見つつ、うん、まあ、ちょっとオッズがまだ出てないんで、多分どれもそんなに人気じゃないんじゃないかな。あ、今のその7頭？その7頭。あんまりその名前、多分、みんな、ファントムシーフとか、共同通信杯1着の馬だったりだとか、うん、あとはそうだな、キサラゲショウ1着、フリームファクシーとか、行くのかな。タスティエラとかもね、ディープ記念の1着の馬とかに結構人気が行くのかなと思っていて、この7着がそもそもそんなに人気薄なんじゃないかなと思ってる。え、一番人気はどれなの。いや、わかんない、私そういうの出てない。あ、うん、結構割れてますね、これも。そうなんですよ、なんでなんとも言えないで、まあ、このだから雨に強いっていうデータがあるんで、この馬は念頭に入れつつ、あと本番でパドック見て、やっぱその人気馬の状態が良かったりとかすると、まあ、雨をたまたま走ってないだけなんで。当日は晴れ？当日は晴れです。おうおう、はい。こうやってちなみになんですけど、前の日は雨 100% で、次の日晴れたらコンディション急に良くなったりするんですか？いや、乾いたり、天気がガンガンいいと乾くよ。だって、最終レースぐらいでしょ、11とかでしょ、11レース、だから多分乾くよ。その時はこれ意味ないね。意味ないよ。だからその晴れ、もし雨降らなかったバージョンやっぱ予想しとかないと。確かに。あともうパドック見て決めようと。晴れたら終わり？晴れたら終わりです。晴れたらこれマジで意味ないです。全然参考にならねえじゃんこの動画。申し訳な、晴れたらめっちゃぜひ、本当に今回難しすぎて、うんうん、わかんないんで、皆さんの予想もコメントで、知ってる人は教えていただけたらなと思います。それもちょっと踏まえた上で、皐月賞は臨みたいなと思っています。はい。みんなで勝てば怖くないということで。
みんなで勝ちましょう。え、いくら行くの？いくら行くの？1レースからやるんすか？とりあえず今日銀行から3万下ろしてきた。3万。前回がその、まあ、今回も1レースからやろうと思ってるんですけど、前回1万でやったじゃないですか。1万にしとけってやって、でちょっと今日来ながら、あの他のレースはまだあの枠順出てないんですよ。皐月賞だけ枠順出てて、うん、他は出てないけど出馬表だけは出てるんだけど、まあ3歳未勝利多いよね。でちょっとポチって押したらさ、やっぱ未勝利じゃん、うん、大体なんか4着から6着みたいな馬がさ全10頭とか言ってさ、勝てる気がしないよね。まあじゃあ皐月賞は16、17ですね、うん、はい、16、17はメタルスピードといいと思いますよ。はい、いいと思いますよって言って、あと13番のグラニットっていう馬があんまり結果は出せてないんですけども、狙い目あの島田さんっていう騎手の方が乗ってて、うん、過去4走中3走一緒に乗ってて、こう一緒に成長してってる感じがするんですよ。で島田さんはまだ G1 で1回も勝ったことがないんですね。なんでこれで G1 勝ったり3着以内に入ったりするとドラマが夢あるやんって、競馬ってドラマやんって言えるかなと思っております。はい、ぜひあの先輩騎手に負けずに頑張っていただきたいなと思います。はい、ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。